調子よき先寝ていいよ。珍しい。なんで？今日先寝てね。なんで？最近私が先に寝て良くないから。いや、じゃあちなみに、俺が先に寝るとゆき割と不機嫌次の日。そんなことないです。ある。全然だってあるよ。俺が先に寝て、俺の方が後に起きると、ほんと起きないんだから。って言って、朝、釘を刺して、こう行くもん。とにかく先に寝てほしい。なんかやりたいことがあるわけ？違う。私後から行くから。アイスは全部隠しときますよ。違う。アイスなんて食べない。何するのじゃあ。ちょっと一人で、パックしてってゆっくり寝るから先に寝てていいんだよ。怪しいね。何かあるね。怪しくないよ。何かやりたいことがあるね、あなた。ないです。でも先に寝てないでね。どういうこと先に寝ちゃダメだよ。どういうこと上で待ってろってことね。じゃあ何か食べたいやん。俺を追いやって何かしたいやん、じゃあ。一旦上で談笑するから今日。それを待ってて。分かった。ちょっと下行くから。分かった。